大人の贅沢空間、ヨーロッパの窓辺から。こんにちは。暑い日が続きますね。いかがお過ごしでしょうか。前回と2005年に行ったモニターウェディング、イタリアシエナ郊外とチェコプラハのお話をさせていただきました。まだ聞いてない方はぜひぜひ聞いてくださいね。今日はモニターウェディングを行った3組中の3組目、ギリシャのサントリーニ島についてご紹介します。ギリシャのサントリーニ島に私が初めて行ったのはアテネオリンピックを翌年に控えた2003年です。2003年当時はまだヨーロッパでウェディングを立ち上げることを念頭に入れていたわけではなく、ただ一旅行者としてギリシャを訪れました。その時ギリシャのいくつかの島を回ったんですが、個人的に好きだったのはロードス島です。まあこちらは別の機会にお話ししたいと思いますが、そのロードス島の後に訪れたサントリーニは、野生の香りがするロードス島に比べて本当に対照的でした。オリンピック前の2003年当時はサントリーニのリゾート地が今ほど成熟化される前でしたが、それでもどこから景色を切り取っても完璧と思うほど洗練されていて、エーゲ海の紺碧のブルーを背景に真っ白い建物が連なり、ところどころに教会のドームの水色が映える、これが遠い日本の地から憧れたギリシャサントリーニ島そのもの。その後2004年のオリンピックを機にサントリーニ島はどんどんと知名度が上がり、イギリスやアメリカからのカップルが憧れのハネムーンの地としてこぞって訪れ、サントリーニのラグジュアリーホテルがどんどんオープンしていきました。今ではヨーロッパに限らず様々な国からの旅行者、特にハネムーナーを迎えています。サントリーニの特徴は言うまでもなくそのフォトジェニックさ。街並みは先ほどもお伝えしたように白一色です。年に一度冬の時期には壁の塗り替えが規則化されているというくらい徹底しています。そして夏にはフューシャピンクのブーゲンビリアが咲き誇り、どの角度を切り取っても本当に絵になるんです。実はサントリーニ島は海底火山の一部が島となっていまして、島の西側はカルデラに面しているんです。そこにフィラ、フィロステファニ、イメロビグリ、イアなどの主要な町が連なっています。これらの小さな町は断崖絶壁に張り付くようにできており、車は入ることはできませんが、海と平行にあるメインストリート、最大3メートルくらいの道幅なんですが、その道沿いにお土産屋さんやレストランなど小さなお店が色とりどりの商品を並べています。さらにそのメインストリートから下へ下るように階段の道がくねくねとあるんですが、そこはやっと2人がすれ違えるような細い路地です。サントリーニに着いたらアクティブに動きたいという方にはカルデラクルーズに参加するのもいいですし、博物館などもあります。またサントリーニはワインの生産をしているので、ワイナリーに足を運んでみるのもいいですね。そういう方はサントリーニの主要な町フィラに滞在するのがいろいろとアクセスに便利かもしれません。もしロマンチックに過ごしたいという方はフィロステファニ、イメロビグリ、イアとさらにフィラから北上するのが良いと思います。特にサントリーニの島の形は三日月の形をしているのですが、その月の一番上の部分が一番西に位置するイア、アルファベットで OIA と書きます。そのイアは島内でもダントツにロマンチックで、ハネムーナーをターゲットにしたラグジュアリー中のラグジュアリーホテルが点在します。こういうホテルに滞在することになったら、日中は動かずホテルでゆっくりしてください。というのも、日中はクルーズのグループがこのイアに大型バスで乗りつけてとっても混み合うんです。そしてね、気温も上がり日差しも強いので、お部屋の中で過ごすのが一番です。部屋の中は天蓋ベッド、朝遅めに起きてランチと兼用のシャンパンブレックファーストなる朝食を海を眺めながら取り、そして太陽の光を反射してキラキラときらめくプールへ移動。
その横にはお昼寝用のベッドが用意されているので、そういうところで本を読みながら過ごします。贅沢にスパなどで日頃の疲れを癒してあげるのもいいですね。そしてクルーズのグループが引き上げる頃、そうですね、16時くらいになりますかね。街も落ち着くので軽く散策を開始。夕方は世界一美しいと言われる夕日を見に、西側にあるイアのサンセットポイントに行くのも手ですが、あえてその流れに乗らず、ワインを1本調達してお部屋にぜひ戻ってください。観光客と一緒に夕日が沈む様を見て感動を分かち合うのももちろんいいんですが、仮に太陽が沈む様子が見えなくても、あえてご自身のホテルから動かず、カルデラ向けに椅子を並べてワイングラスを手に、ゆっくりとした時間を過ごしていただきたいと思います。そして夕日が沈んだ後の空の色をただただぼーっと見てほしいのです。夕日が沈む頃、空一帯はオレンジ色です。その後徐々にその空がピンク色に染まっていきます。そしてそのピンクがだんだんと薄紫色に、その紫が徐々に濃くなっていき紺色に変わっていくんです。そして空からふと目を周りの景色に移すと、昼間は太陽の光でさんさんときらめいていたプールがライトアップされ、街並みが夜景に変わっている。いつも私は仕事でこの時間バッタバッタと動いていることが多いんですが、思わず足を止めてしまうほど本当に美しいんです。夕日が世界一美しいと名高いサントリーニですが、個人的には日没後の夕闇から空に夜の帳が降りる、この時間こそ最高に贅沢なひとときで、サントリーニに泊まるものだけに許された最大の特権だと思っています。サントリーニへはギリシャの首都アテネから入ることもできますが、ここ近年はヨーロッパの主要都市からハイシーズンになると季節限定の飛行機も多く飛んでいます。2005年の頃に比べて圧倒的に利便が良くなったサントリーニですので、次のお休みはサントリーニでゆっくりと休暇を取るのもいいですね。今回ご紹介した内容はブログやインスタグラムなどで詳細の情報や写真を公開しております。ぜひそちらもチェックしてください。それでは次回もお楽しみに。お元気でお過ごしください。さようなら。